こんにちは、筋肉料理研究家リョータです。今回は鶏むね肉とキュウリを使ってネバネバなのにさっぱり食べられる納豆サラダを作ります。それでは材料のご紹介です。鶏むね肉皮なし 1/2 枚約 150g、 納豆1パック、きゅうり1本、酒大さじ 1/2、 醤油小さじ2、ごま油大さじ 1/2、 梅肉チューブ小さじ1、胡椒少々、刻み海苔適量となっています。なお今回酒は醤油やごま油、梅肉の風味を生かすため調味されていない清酒を使用しています。また概要欄には材料や詳しい作り方のほか栄養成分も記載しているので作る時の参考にしてみてください。というわけで早速調理開始。まずは鶏むね肉の下ごしらえ。耐熱容器に入れて両面にフォークで穴を開けましょう。鶏むね肉は穴を開けておけば酒が染み込みやすくなり、レンジ加熱でもしっとりとした食感に仕上がります。また動画のような平らな耐熱容器を利用すればまんべんなく熱が通りやすいです。両面にしっかり穴を開けたら、酒大さじ 1/2 を振ってなじませ、ふんわりとラップをし600ワットのレンジで3分ほど加熱しましょう。鶏むね肉を加熱している間にきゅうりの下ごしらえ。麺棒で叩きましょう。きゅうりは麺棒で叩くことで表面に凹凸ができ、納豆や調味料が絡みやすくなります。さらにヘタを切り落とし3センチ幅に切りましょう。今回はダイエット用ということで大きめに切ってボリューミーに仕上げます。というわけできゅうりの下ごしらえは完了です。粗熱が取れた鶏むね肉はフォークを使って大きめにほぐしましょう。なお穴を開けるときに使ったフォークには細菌がついている可能性があります。同じものを使う場合は洗剤で洗うか別のものを使うようにしましょう。またほぐしたときに中を見てみて赤い部分が残っている場合は追加で30秒ずつ加熱して火を通してください。というわけでいい感じにほぐせたところで鶏むね肉の下ごしらえは完了。あとはボウルで和えるだけです。ボウルに納豆1パック、醤油小さじ2、ごま油大さじ 1/2、 梅肉チューブ小さじ1、胡椒少々を入れて混ぜましょう。納豆はあらかじめ調味料とよく混ぜておくことで粘り気がアップし、鶏むね肉やきゅうりにも絡みやすくなります。納豆がしっかりとほぐれてネバネバ感が出てきたら、ほぐした鶏むね肉を耐熱容器に残った酒ごと加え、さらにきゅうりを加えて和えましょう。全体がしっかり馴染んだらお皿に盛り付けて刻み海苔を散らして完成です。鶏むね肉ときゅうりにしっかり納豆や調味料が絡んで美味しそうな見た目に仕上がっています。いただきます。大きめにほぐした鶏むね肉とたたききゅうりに納豆のネバネバ、醤油とごま油の香ばしい香り、梅肉のさっぱりとした酸味がしっかりと絡んでスプーンが進む。ネバネバ食感と酸味のおかげでさらりと食べられるのにしっかりとお腹にたまるのも嬉しいポイント。鶏むね肉のおかげで高タンパク、きゅうりのおかげで低カロリー、さらに納豆のおかげで腸内環境も整ってしまうという、まさにダイエットにぴったりの一品に仕上がっているので、ぜひ作ってみてください。今回のレシピのポイントです。鶏むね肉は穴を開けておけば酒が染み込みやすくなり、レンジ加熱でもしっとりとした食感に仕上がります。また動画のような平らな耐熱容器を利用すればまんべんなく熱が通りやすいです。きゅうりは麺棒で叩くことで表面に凹凸ができ、納豆や調味料が絡みやすくなります。ただし強く叩きすぎると潰れてしまうので力加減に注意しましょう。鶏むね肉に穴を開けるときに使ったフォークには細菌が付着している可能性があります。そのためレンジ加熱後にほぐすときには同じフォークを使う場合は洗剤で洗うか別のものを使うようにしましょう。またほぐすときに中を見てみて赤い部分が残っている場合は追加で30秒ずつ加熱して火を通してください。加えて加熱後の耐熱容器は熱くなっているので取り扱いには十分にご注意ください。納豆は先にボウルで調味料とよく混ぜておくことで粘り気がアップし、鶏むね肉やきゅうりにも絡みやすくなります。
というわけで火を使わずに作れて簡単、ネバネバなのにさっぱり食べられて、タンパク質たっぷり、腸内環境も整う納豆サラダ、ぜひお試しください。チャンネル登録高評価もよろしくお願いします。